こんにちは。体のエイダ10万円勝負です。今日は2019年の4月15日です。今日の体のエイダの、値段は 9.34 円になってます。1% 昨日より上がってますね。はい。冷やしチャート確認します。アリエーターを作って、上髭を作って、保ち合って、1回落ちてまた保ち合いということですね。はい。4時間足を見ます。4時間足を見ると、そうですね、ちょっと下げトレンドがこのように来てて、今このトレンドの上の方に来てますんで、ここから跳ね上がると、トレンドを上抜けしたっていうふうに見れるかもしれないですね。はい。で、私としてはもうちょっと、そうですね、8円台ぐらいまで下がってきたら、買えれば買いたいなというふうに思っております。はい。コインマーケットキャップですけども、10位ですね。はい。ウェアステラデザーマイナスコインということで、はい。この中で、そうですね、ビットコインキャッシュだけは、ちょっと1週間前ぐらいの水準に戻ってますね。はい。あと今日のツイッターでですね、ロシアのカルダのファンが韓国を訪れてメタプスエイダカードにトライしてくれていますということで、ここ行くと、はい、このようなことでエマーゴのホームページで、メタプスプラスのエイダ暗号通貨カードを使ってみましたということで、ロシア人の方が使ったということですね。載ってますということで、ロシアの人から見てもこちらの韓国で使われているメタプスプラスのカードはなんかすごく感じるんですかね。はい、これメタプスですから、あれですよね、佐藤さんっていうお金 2.0 っていうのを書いた人の会社じゃなかったでしょうか。はい。今日の値段を確認します。9.32 ですから、14,012.9×9.32 ですね。マイナス10万円ということで、3万600円と切りのいい、利益です。30.6% の含み益ですね。はい、今日もご覧いただきましてありがとうございました。失礼いたします。